言ってないので、ノスという言葉は古代ギリシャには多分なかったと思います。さあ、じゃあどんな話を進めてみましょう。皆さんの資料にも書いてるけど、じゃあヌーソロジーがまず大前提としてね、どんな宇宙観を持っているか、ここにケーブユニバースというのを書いてますが、宇宙は一つの円環なんだという考え方をするの。円環。もともとユニバースっていうのが、ユニっていうのが一つって意味、バースっていうのは回転っていう意味だから、もともとユニバースという言葉の意味、この宇宙にこういう一つの回転っていうような意味があると思ってください。でもちろんこういう宇宙観は古代人たちは持ってました。誰だっけな、ちょっと名前忘れちゃったけど、存在の黄金の輪とかいうような表現をしてた人もいたんだけど、こういう輪っかです。でこの輪はどういうことを意味しているかというとね、ここにヌースとノスって書いてあるでしょ。ヌースというのはこの精神の流れのことを言います。精神の流動性、つまり神様が、クリエイターが精神によってダーッと宇宙を創造していった流れです。精神によって創造したんですよ。間違っても外部注入的に粘土細工のようにこうやって物をこねながら作ったとかは思っちゃダメです。創造した空間と創造された空間は全く別物と思ってください。創造された空間は時間と空間の世界ですよね。創造されたものがあるのは時間と空間の世界です。でもこういったものを創造する空間は時間と空間の世界ではありません。ここが大事。さっき科学が意識がわからないとか言ったけど、科学っていうのは時間と空間の世界しか扱わない。ビッグバンが起きた、で時空が発生した、そこで素粒子がうじゅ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 進化してきて物質ができたっていうのが科学の見方なんだけど、そうじゃなくて、実は自然は2つの顔を持っているっていうことなの。自然史には2つの層がある。創造が行われる自然と創造されたものが活動する自然ですか。これをまず頭にインプットしてください。で僕らのこの一般的な学問からは、この創造するものが活動する自然っていうのが全部消えてるの。学校で習ったことないでしょ。創造するものが活動する自然。それはもう宗教とか言われちゃう。日本では神話さえももう古事記なんて削除されちゃって教えなくなってる。でもそれは神話が持ってた世界なの。神話の世界はだから時間と空間の世界ではありませんよ。これはもう万国共通だと思う。神話で語られる世界っていうのは言ってみればエーテル界やアストラル界での話の物語であって、時間と空間で展開された物語ではありません。だから神話というの。神様がどうやって宇宙を作ったかっていうのが神話の世界だよね。宇宙を作った世界は時間と空間の中にはないと頭に入れておいてくださいですね。さあだから神様はこうやってぼーっとヌースを創造的な知性を働かせながら宇宙を作っていくんだけど、このヌースに対してその反映物として逆方向に動いていくものがある。これがノスというやつです。赤で書いてる。青でヌースを書いているのは、さっきのカタカムナの言い方をすればね、青というのは鮮少の色です。潜在化する色。赤っていうのは顕彰、明るいとか明るみに出るとか表に出てくる、その赤です。だからこっち側が顕彰として出てくる世界、これがノスだと思ってください。でオコスト情報に言わせれば、人間とは完全性質ですという言い方をします。こんな字書くんだけど、完全性質、変な言い方だよね。
完全性質は何かというと、このことを言います。ずーっと降りてきて、この全部の核を持ってここに位置するもの、これが人間だから。人間はこの図から言えば宇宙を創造した、最終的には一者なるものみたいなのになるんでしょう。古代のプロティノスとかの言い方借りればね、このヌースの一者的な神の繁栄物として加工してきたノスなるものが人間ということになる。起こす上から言わせれば。そして私たちはここで実は正面からヌースとぶつかってる。それがこの世界だと思ってください。だからここには実はこの2つの上昇する霊の流れと下降の霊だよね。天使と呼んでもいいんだけど、上昇する天使と下降する天使のぶつかり合いがここでプネウマの発火のようにブワーッと起こってる。これぶつかってんだよ、霊的なエネルギーが。それが色彩とか形とかさ、こういったものになってブワーッと立ち上がってる。もしくは人間の自己と他者のある種の営みとして、そういうふうにイメージを持ってほしいの、この世界に対して。でここに時間と空間というのが生まれていますっていうことで、ここに書いてるね、ノスから見たヌースが物質。どういうこと？ノスから見たヌースが実は我々が物質と呼んでいるものだ。また逆にヌースから見たノスが意識、ヌースから見た今度はノスがこちら側から見れば我々が感じている意識となって現れているというようなことになってくる。だからヌーソロジーは何をしようとしているかというと、これだね、この物質世界がノスから見たヌースが物質なら、ガーッとここにこう神様のヌースが存在しているわけ。ヌースっていうのは旋回する知性と呼ばれているので回ります。ぐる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 実は回ってる。なぜ回転するかというと後で出てきますが、宇宙に起こっている回転運動というのは全てある反対物を透過している運動、つまり統合している運動なの。そしてこの透過する力のことを実は起こすは精神として定義しています。だから星回ってるよね、ぐるぐるぐる。地球だってぐるぐる回ってる。これは地球が精神だから回ってるの。お月様もぐるぐる回ってる。月も何らかの精神なの。太陽系の惑星全部回ってるでしょ。あれも全部精神なんだよ。マクロ言ったら銀河だって回ってる。全部回ってるのは実は精神が回していると思ってください。ミクロはどうですか？素粒子回ってるでしょ。原子回ってる。全部精神の影なんですから、それを全部突き止めていこうと思います、ヌースは。だからこれが物質ならば、ここずっとぐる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 回ってるものがあるんだよ。こうずっとぐるぐるぐる、電気コンロのこうあれみたいにさ、螺旋でこう回ってきて上昇してきてる。で僕らはそれを見るわけだから、物質を見たらおそらく物質をここでこう見た時に、この内部にずっと遡っていくと、この方向が僕らがミクロと呼んでる方向になると思ってください。ずっとそうするとミクロの最終的なところに何があるかというと、何があります？一番のミクロ、物質を覗き込んでずっとミクロに入った大元は
何ですか、素粒子。そうなってる。ならば反転しようぜって言ってるわけだから、ノスからヌースに反転しようぜって言ってるわけだから、くるっと背を向けてこっちに入っていけばいいじゃない。なる。それが創造空間というやつなんです。ヌーソロジーが話している言う。だからヌーソロジーは最初に素粒子っていうのも非常に重要視する。でこれが実は人間の魂を構成していて、この魂が目覚めるとここにエーテル界とかアストラル界とかいうこういう霊界がダーッと、まあ宗教的には霊界と呼ばれている世界が存在している。でこの世界を開こうぜって、もうそういう時代だよって言っている。信じられる人、ああよかったよかった、ありがとう、話す会があって本当にそういう時代なの。僕はもう本当にもうビンビン感じてるの、それを。で今までの価値観は、まあ、人間が物質的なこのノスの流れの中で進めてきた世界なんだけど、それはそれで良かったんです。人間が進化してくるためには良かったんだけど、オコストは言うの、人間の進化はもう終わると。今からは人間の意識が進化しだすんだと。人間と人間の意識を別個に考えてるのね、オコストは。で人間という次元はそのままあるだろうと。でも今度は意識が進化し始める。そして意識は人間から抜けていくっていうんだよ。すごくないその話ねえ。で抜けていく感覚が多分ヌースをやり始めると分かるようになってくると思います。なぜならヌースは具体的にこのヌースがどういう動きをしているかっていうのをイメージで作っていくから。単なる理論ではないんです。イメージでそれをまあちょっと難しい言い方するならば調査していく、削り出していくの。何を？僕らのエーテル的な魂を、エーテル空間を出現させるわけだから当然そうだよね。そして元素体へと変えていくわけ。素粒子の次に元素の世界があるんだけど、元素はさっき霊の投影だと言ったよね。で元素を知覚しだすわけ、はい、元素の知覚といっても顕微鏡で見て、ああこれが水分子の水素原子かとかいうんじゃないよ。それはあくまでも外から水素とか酸素とかを見てるわけじゃない。それは物質的認識です。元素体の認識というのは何かというと、内側から元素を見るのそれが観察士の役割だと思ってください。ヌースで解説していく、そういったことをやりながらこのヌースの空間を開いていくということだね。さあここに観察士の概念をまとめてます。観察士っていうのは物質と精神のちょうど中間体というよりも、ここに書いてあるね、物質と精神の違いは観察士の構造を外側から見たものか内側から見たものかの違いに過ぎない。ちょっと読んでみとこうか、これ大事なところなんで。ヌーソロジーでは観察士という概念が重要な役割を果たします。観察士とは宇宙を創造している精神の力、すなわちイデアの構成体のようなものと考えるといい。科学は宇宙が素粒子や原子などの物質粒子で成り立っていると考えるが、ヌーソロジーの場合は宇宙は精神で成り立っている。ヌーソロジーが精神と言った時はこれガイストのことですから、霊と思っていいですよ。いわゆる僕らの普通のなんていうかな、精神状態はどうとかいうような精神じゃなくて、ガイスト、霊だと思ってください。宇宙は精神で成り立っていると考えるので、その構造を思考していくための基本要素のようなものが必要となる。この基本要素が観察士である。
観察値は外から見ると物質に見えるが、内側から見ると精神になっているというところにその顕著な特徴がある。物質が宇宙精神の影であるとするなら、観察値が持つこのような性格は必然的なものと言えるだろう。これです。ヌーソロジーというのが、ヌーソロジーはスピ系の思想の範疇にも入るし、哲学にも入るし、なんだろう、宗教には入るところもあるかな、わからない。ジャンル的にはその辺に位置づけられるんだけど、ヌーソロジーが唯一ユニークなのはこの観察という概念を持っているということなので、これは構造として明確にできるもので、感覚だけの世界ではないっていうことなんだよね。そこが非常にユニークでなところだと思ってください。イデアです、さあ、その観察史に沿ってさっきのケーブユニバースの内部を見てみると、実はこうなってます。皆さんの資料の何枚目だろうか。2枚目 3枚目か。開いてください。今日は大まかな話をちょっとしとかないといけないんですが、まずね、宇宙っていうのは次元が存在しています。次元っていうのは全く違う意識領域というふうに考えていっていいと思うんだけど、霊的な次元があって、これはオコスト情報による言葉なんですが、まず人間っていうのがここにいると思ってください。人間の次元があるとする。そうすると人間の反対というのがいます。人間の反対、ちょっと何ともセンスがない言い方なんだけど、人間の反対で、これは何のイメージに一番近いかというと、人間の無意識のイメージに近いです。人間が意識ができてない自分の無意識のこと、これ人間の反対の世界と思っていいです。で、この人間と人間の反対が間もなく交差を行い始めますっていうのがオコスト情報です。交差が起こると、これが統合されだします。この2つが統合されだすとね、こういうことが起こってくる。こういうことはどういうことかというと、ここを見てもらうと分かるんだけど、人間と人間の反対ではここに並んでいる記号と数字が逆になってますよね。で、ここに並んでいる記号と数字のことを、これ観察史の中でもこのプサイという記号がついたら次元観察史というふうに言います。人間の意識構造を作っている観察史のこと、これ次元観察史とヌースでは呼んでます。でも人間においてはその人間の魂の構造が偶数と奇数が逆になってるの。つまりノスと赤で書いたのノスだと思ってください。偶数形の観察史はノスで、奇数形がヌースだと思ってください。さっき言った。だから偶数形が先に働いていて精神が見えなくなってるってことなのね、人間においては。早い話、物質的な意識、体種霊獣で意識が動いてるっていうことです。で、裏返ったところには霊種体重で動いてるのがあるんだけど、これ無意識で潜在化して線小界になってるのか。で、これが表に出た時に顕在化というのが起こります。これがある種分かりやすく言えば霊的な世界への侵入。段階として1234567段階のプロセスを踏んで入っていきます。そして完全にこの顕在化のプロセスを終えると人という存在になる。さっき言った人。で、オコスト上ではこの顕在化が始まるのが2013年って言ってるんだよ。だからもうこの顕在化が始まってるっていう話になってるわけね、実は。で、この流れがどのぐらいで、落ち着くかっていうか、人というところが見えてくるかっていうと、
どんぐらいだと思います？期間として聞いても分からないよねびっくりですよ。僕が本に書いたと思うんだけど、26年間、2039年、ものすごい勢いで、つまりこの顕在化が起きて、私たちはこの人という場所の、方向性が全て見えるという言い方をするんだけど、それを発見すると言ってる。だから完全に人になるっていうわけじゃないと思うの。つまり人類がそういう目に見えない世界というのが本当にあるんだっていうことを多くの人が理解しだすというか、受け入れ出すというか、そういうことだと思う。37という説も1個あるんだけど、情報が2つあってはっきりしないんだけど、2037年か39年って言ってるね。でルーソロジーがやろうとしてるのはここを開くということだけです。この上に、観察視がもう一つ上の観察視があって、これ体系観察視っていうオメガの世界だとか、ここにはファイで書いた脈性観察視っていうのがありますが、この辺はものすごい高次元なのでまだ具体的には語れません。ルーソロジーが語っていくのはこの世界です。先ほど人間が死の世界を開くって言いましたが、これが全部顕在化すると死に対する概念もガラッと変わると思います。っていうのはこれが死の世界だから。つまり死の世界が見えてくる。もしくは、人類が神を見る日にはこう書きましたよね。人間が生きながらにして死後の世界に入っていくっていうやつです。つまり私たちが死と呼んでいるものはここにあるっていうことだね。本当は私たちのこの物質的な意識の世界の裏で実は霊的な世界が支えてるんだけど、物質世界がなくなったら私たちは全てがなくなると思ってるから、死んだらみんな終わりと思ってる。そうじゃなくて実はこっちが残っていて、これはこっちにつながってるっていう話なのね。そういうふうに思ってください。さあ時間があっという間に来てますが、とりあえず全体の観察視の話をしましたけども、何か1枠目のところで質問とか不明な点があったら何でも聞いてください。はいどうぞ。人間と人間の反対が交差していくっておっしゃってたじゃないですか。はい。それはカタカムでいうとこのマヌジュのこと。そうですね。カムの世界と、アマの世界。それって伊豆の目っていう伊豆の目思想とも言うことですけど、大元では。伊豆の目。伊豆の目思想プラスとマイナス。あ、そういうふうに言うんですか。はい、岡田茂吉という人は。あ、そうですか。じゃあそのことだと思ってください。弟子という。なるほど。カムの世界とアマの世界が、透過されていくということですね。その通りだと思います。はい、もう一つ挙げられてます。どうぞ。ニュースの知識なんですけども、はい。人間が寿命が来て、亡くなった場合に生前ニュースを学んでなくても自動的にニュースの知識生前にニュースを学んでなくても、はい。人間寿命が来て亡くなったらニュースの知識ってそういうことですね。ニュースの知識というのは今変換期という、覚醒期というのに入ろうとしてるから必要となってきているということで、必ずしも今までの例えばニュースの知識がなくて人間死にますよね。死んだ人間の魂というのはオコスト上皮によれば、よく言われていることと一緒だと思うんだけど、方向が2つあるんですね。つまりこの意識の中で反対の方向を持っていたか持っていなかったかっ
っていう形で方向が2つあって、反対の方向を持っている意識は、死後はここに待機していて、この空間が開くときに一緒に入っていく。まあいわゆる宗教的に言うと復活ですよね、死者のね。そういう言い方をしてますね。はい。だから方向を持っているか持っていないかっていうのが純粋なある精神のなんだろう、流動力学のようなもので決められるようなものがあるみたい。幾何学的なものです。それはオゴストが語るには。分かんないですか。じゃあ一応大枠の話でしたけど、1時間でちょっと10分間休憩入れましょう。